おはようございます。本日もまた相模湖にやってきました。先週の雪辱を晴らすべく、まあちょっとまだ雪残ってるんだけど、まあ結構春にだいぶ今近づいたんじゃないかなということで、今日もスピニングメインでやっていこうかなと思います。頑張りましょう。めっちゃ表層出そう。
すごいいいなこれ、チリン。下にこうやって見てたけど、ちょうどあの岩の先端に来るように投げたら、多分40ぐらいのがふわって浮いてきて、食わせきれなかった。ちょっと沖の方を狙う。浮いてんなバス。すごいよ。今日こそは。釣りたい。うわ、うわ、放置してたら食った。見たら持ってったから合わせたけど、ドキドキしすぎて全然合わせが足りてなかった。うわちょっとやばい、悲しすぎる。すっごい今心臓すっごいバクバクしてる。うわやべえ、マジやらかした今。取り戻しますね、絶対。勘違い。勘違いは良くないよね。わーい、わーい、わーい。体感が試される。トップ出るかな。お、え、あ、来てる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 。
やばいやばい、急に重たくなった。うわ、しかもいいサイズだ。落ち着いていけ、落ち着け、私落ち着け、私落ち着け。やばい、危ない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 。平行に巻いてたらもういきなりぐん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 って入って、ちょっと重ための枝かなと思ったらすごい急に首振り出したから魚になった。完全にはボトムでしたね。でもめっちゃ浅いとこでした。いやー、餌食いバスだ。いい体してる。やば、よっしゃよっしゃ、マジで。いや、まあ60はさすがにないけど、めっちゃ嬉しい。いや、リベンジ成功。昨日ダメで今日よかった、来てよかった、マジで。いや、ちょっと痛恨のミスでメジャーを忘れてきたんです。何してんのって話なんですが、まあ多分まあ50はないと思います、おそらく。まあ、48位ぐらいかな、おそらく自分で。いやー、相模湖ありがとう、ありがとう、バス、ありがとう。うわ、水冷た、ありがとうございます。嬉しい疲労感ですね、これは。なんかバカでないです、マジで。本当にもうずっとね、ここ最近ずっと悔しい思いして、過酷な中釣りして何にもないみたいなのが続いてたんで、いや、この一本はちょっとマジで嬉しいです。自信にもつながるし、より本気でちょっと60、より本気で60狙っていこうか、狙っていきたいと思いました。まあね、目標はね、ここにもあるとおり60なんで、60ボス。まあなので引き続き、まあ、ちょっとやっと多分今日の暖かい日と風といい感じで、今多分需要に入った頃だと思うので、まあ、ちょっとこのチャンス引き続きものできるように残りも頑張ります。お疲れ様でした。いやー、リベンジ大成功ということで、いやー、正直むちゃくちゃ嬉しかったです。でもやっぱ目標も60なんで、まあ、ここで満足せず、これからもっとね、時期的に季節どんどん良くなっていくと思うので、引き続き頑張っていこうかなと思います。いや、もうめちゃくちゃ最近ずっと悔しい思いしてきたから、あの一本がめちゃくちゃ嬉しかったです。そう思うと悔しい思いをするのも悪くないなと思いました。まあ、次は琵琶湖なんで、引き続き60狙って頑張っていこうと思います。おいだなー。